のが履いてほしいんですかっていうことをね、アンケートを取らせてもらいました。意外と実はあれが人気なかったっていうのだけは聞いてます。夏のお出かけのサンダルはね、こういうところが、女子にこういうふうに思われてますよと。はい、本日はですね、街中の女子に聞くメンズのサンダルはどれがいいのっていうのをねやっていきたいなと思います。今回4つです。まず1つ目っていうのがこういったスポーツサンダルね、こういうのがいいですか、それとももしくはこういうストラップのあるような、あのまあこれも人気ですよね、ビルケンストックがいいんですかとか、あと巷で流行りのこういうリカバリーサンダルを男の人に履いてほしいんですか、それともこういったレザーの、あのビーチサンダルを履いてほしいんですか、まあ、どういうのが履いてほしいんですかっていうことをね、アンケートを取らせてもらいました。僕個人的にはこれが一番好きです。こういうねレザーのサンダル履いてこう何気ない格好やけどね、まあそれはそれで大人っぽいじゃないですか。だから僕個人的にはまあこれが一番あのいいんちゃうかなと思ってるんやけども、まあ世の中の女子はどう思ってるか分からない。だからそれは皆さんと一緒に見ていてね、今後ちょっとデート行くとかちょっとコンパ行くっていう時なんかはね気をつけていただいたりとか、奥さんとお出かけする時はね、奥さんは言わへんけども世間一般的にはこう思ってるから多分おそらく嫁もそうなのなと思いながら言っていただければなと思いますので、意外と実はあれが人気なかったっていうのだけは聞いてます。あれ意外と実は人気なかったですよっていう話は聞いてますけども、僕も初見なんでいろいろ一緒に見ていきたいなと思いますので一緒に見ていきましょう。男性に履いてほしいサンダルはっていう質問なんですが、その理由は何ですか。親指の間についてる、あんまはいはいはい、このタイプね。 B さんダメってことですか。じゃあこれ嫌なんですね。まあ似合ってればでも、あ、まあ、B さんはね海だからっていうのはあるけど、まあまあ確かにね、え、でもおしゃれだなと思うけど、おしゃれだと思うから、はい、こっちでなんか清潔感、清潔感が、清潔感大事ですよねやっぱり。なんかこれはちょっと上級者すぎて、あんまり歩けない。僕は上級者じゃないんだけどね、ちょっと違うかったね。どっちか、色とかは黒がいいの。これ履いてる、履いてる。1番を実際に彼氏さんと履くことがある、ね、こういう感じの、お、レザーおしゃれに見えそう、綺麗めが好きだから。一番ないのは2番のストラップ、こんなせてればいい。あ、なるほどなるほど。おしゃれやったらいいって言うけど、これも難しいですよね、ビルケンはね。うん、おしゃれ。レザー。これは一番ないなっていうのは。スポーツ。あ、おしゃれではなさそう。なるほどなるほど。あ、ありがとうございます。一番多いんじゃます。手は履いてる人。やっぱり理由は？お時間。カーキとかだったら。カーキとかね。そういう感じだったら大丈夫ですか？スポーツ。僕はこれで迷います。これかこれで迷います。4。大人っぽい方が好きなので。はい。最初な。大人系の女子はレーザー系なのかな。あんまり周り。サンダル履いてる男の子がいない。可愛い系っていうか若い子はスポーツ系かな。靴。シンバル。1番ですか。お、4番レザー。ちゃんとしてそう。ああ、やっぱ綺麗系な女子はレザーなんだけど、レザーだったらっていう感じだ。はい、3番が一番今っぽい。レザー。意外とリカバリー人気ないかもな。出るんですよ。ジム行って。ああ、リカバリーね。スポーティーな感じ。1。2です。3か4。1はおしゃれに出ない。ああ、ちょっと子供っぽい。大学生感が。ああ、幼い感じが。若い子には別に全部ありスポーツサンダルいいけど、大人女子はあんま好きじゃないっていう。デートにビーチサンダルで。ああ、僕ビーチサンダルね。短パンとかならノースフェイスみたいなやつ、はい、ああいうのだったらいいかなって。ああ、スポーティーというか。あ、はい、3番。私こういう系あんま好きじゃないんですよ。ああ、なるほどなるほど。多いですよね、でも最近。結構分かれてるな。けど好きじゃない。そういう系統の人はあんま好きじゃない。なるほど、もうサンダルは昔から B さんの形で行こうよみたいな、そういう感じです。こっち逆にこういうのがあんまり好き。めっちゃ分かれるな。大丈夫ですか、友達関係が。インタビューうまいな、ほんで。色とかはどうですか。黒。あ、黒なんだ。でもスポさんかな。一番。スポーツ。ストラップ。ストラップ。何の服にでも合いそう。確かに。レザー。海に合うみたいな。1番か、人気。他はなんか好きじゃないです。あ、無難なのが1番と、はい、あ、やっぱりそうなんだ。1番やな。あ、1番やな、やっぱり。私もでもスポーツかもしれない。スポーツ。私もスポーツ。スポーツ。無難かな、だってこの中だったら無難。なるほど。すごいね、1番多いな。じゃあ1番履いてる人多いですよね。確かに1番よく見えるね。1番。パッと見で。うわ、デザイン的な感じで。そうですね。でも1か2。これ。私もこれ。おお、1番。服に合わせやすいし。そう、確かにそうです。そう、多いですよ。あ、1番。このスポーツ系の形なんや。おじさんっぽい。あ、2番ね。じゃあ2番はなしですね。理由は。おじさんっぽい。かっこいいんじゃない。ビルケン言われてます、おじさんっぽいって。レザー。スポーツな理由は無難ですね。あー、無難。素材感がおしゃれだから。あー、そうですね。はいはいはい。着せてたらかっこいいな。あー、なるほど。ちょっと高年齢っぽい。かっこいいですわ。やっぱビルケンがおじさんくさいんかな。確かに。昔から形が変わってない感じのサンダルですもんね。え、これがいい。理由はまあ大人っぽい。あ、ウーホス？シンプルで。
リカバリーね。2番、人間。おしゃれって感じが。はいはいはい。色とかも、まあ、黒の方がいいですけど。でやっぱ無難な黒の方がいいんですね。彼氏さん、元彼氏さんとかでもう履いてませんでした。1番。元彼氏のこと思い出してもらった。じゃあ1番、ごめんなさい。1番なし。この写真が嫌だかもしれない。あー、なるほどなるほど。またちょっと別のストラップとかそういうのであれば大丈夫。はい、ということでね、アンケートお答えいただきありがとうございました。まあ、総括していくと、まあ、表はここに今出てると思うんですけども、スポーツ系のサンダルも、まあ、人気はあったことはあったんですけど、おそらく話聞いてると結構レザーも人気あったんですよ。なのでレザー素材のこういうサンダルとかやったらもうちょっとここに表集まったんちゃうかなと思うんですよね。だからシャカとかテバとかこれナイロンじゃないですか。じゃなくてこういう光沢感のあるようなレザー素材やったらね、もうちょっとこっちに表来たんちゃうかなと思ったりするんですけど、まあ、今のところそれが一番いいかなと思います。まあビルケンがねやっぱ思ってるほどね票が集まらんかった。ただ男子人気投票ではこれがもうナンバーワンなんですよ。ビルケンストックが一番いいっていうお声聞くけども、女子の意見としては昔っぽいとかおじさん臭いみたいな感じの意見も多少はありましたんで、まあそれはねみんながみんなってバカけちゃいないんやけども、もしかしたらビルケンは結構勝負してるというか、あの安牌な選択ではないかなっていうところが今回のねインタビューで分かったかなと思います。これ履くときは一か八か、めっちゃいいって言われるか、なんかおじさん臭くない今日の格好って言われるか、どっちか分からんけども、まあ、履いていくんやったら全然いいと思うんですけど、まあ、より安牌を狙うんやったらやっぱりこのねあのスポーツサンダルでなおかつこの形なんやけどもレザー素材みたいなのもねいいかなと思います。僕今度ねあのちょっと買おうと思ってたんですよ。だからかっつりそれに寄せます。あのインタビューの結果の女子が言ってた通りに寄せていきます。こういうストラップ形式でしかもレザー素材っていうのを買っていきたいなと。グルカサンダルっていうの分かります？グルカサンダルっていうのもねちょっと買ってみようかなと思ってたけど、あれもちょっと網々がちょっと気持ち悪いんですよ。僕ちょっとあの網々してるの僕の足が履いてたらキモいなと思うから僕はちょっと履きたくないんやけども、こういうなんていうのストラップ系でレザーとかやったらまあまだね履きやすいんかなっていうことで、ちょっとそれも買ってみて、また紹介はせえへんかもしれんけども、まあ、プライベートでちょっと履いてみたいなと思いますので、今回ね皆さんが参考になったかどうかは分かりません。僕がめちゃくちゃ参考になりましたということで、これからもね女子受けを気にしながらね、嫁も大事にしていきたいなと思いますので、皆さん夏のお出かけのサンダルはね、こういうところが、女子にこういう風に思われてますよと。ビルケンやからいいっていうわけじゃなくて、意外と女子はそうは思ってない人もいてたというのがね、結果ということになっておりましたので、また次のインタビューはね、なんかこういうのやってほしいとかっていうのがありましたらどんどん言っていっていただけたらなと思います。一応場所はね毎回大都会東京で行っておりますので、一番人口が多いしなおかつ一番考え方も豊富な、ところで聞かせていただきますので、特に偏りはないかなということで、まあ、今日は終わりたいなという風に思いますので、本日はですねインタビュー動画でメンズに入る女子サンダルを聞いてみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。